はい、皆さんこんにちは。今回はですね、愛知県一宮市にある鶏白湯ラーメン原屋にお邪魔してきました。実はこれ行くの今回で2回目で、1回目行った時にもかなり美味しかったんで、久しぶりに行こうっていうことで近く通ったんでちょっと行ってきました。で、今回注文したのはこちらの濃厚鶏白湯塩っていうやつですね。この鶏白湯の塩をこの店は推してて、醤油もあってそっちと迷ったんですけど、やっぱこの一番推しの塩を食べようってことで塩にしました。で、本当にランチタイム開店直後ぐらいに行ったんですけど、もう満席で、並びも5人ぐらい行ったのかなぐらい、結構人気なお店ですね。もうで、まずスープを一口飲むともうめちゃくちゃ濃厚っすね。はい、昔鶏そばそうっていう僕が一番好きな鶏白湯の店があったんですけど、もうそこがなくなった今、ここが下手したら一番濃厚なんじゃないかなっていうぐらい結構濃厚なスープですね。で、塩ベースなんですけど、鶏の出汁がしっかりと効いてて、もう結構もうほんとドロッとしたスープで、少し縮れた麺がすごいスープとよく絡みますね。で、チャーシューもしっかり下味がついてて、僕はすごい好みでした。で、ランチタイムはプラス100円で、チーズリゾットにできる、チーズご飯がついてくるんですけど、もうそれとこの鶏白湯が絡まるともう半端ないですね。やっぱご飯と、鶏白湯スープ自体がすごい合うんですけど、それにチーズが入るともう、すごい破壊力になるんで、この店行った方はぜひ一度やってみてほしいですね。本当に一宮の中では僕は一番おすすめできる店なんじゃないかなと思うんでね、行ったことない方はぜひ一度足を運んでみてはいかがでしょうか。はい、ここからは早送りでお楽しみください。はい、今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。これからもこのように主に愛知県のお店の情報だったり味の感想を発信していきたいと思っていますので、参考になったとか美味しそうとか思っていただけた方は動画を作る励みにもなりますので、ぜひ高評価チャンネル登録の方よろしくお願いします。あと、ここの店もうまいぞとか、地元ではここの店が有名とかっていうお店の情報がありましたら、コメント欄で教えていただけると嬉しいです。それでは次回の動画でまたお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。